皆さんこんにちは。ひまわりチャンネルのここちゃんとゆうちゃんです。今日は卵型のチョコレートを使いたいと思います。作ってみます。黒のチョコレートです。いちごのチョコレートの形がなんか黒とピンクがついてるんです。そのチョコレートとこのなんか細いチョコレートのやつです。あとまた細いチョコレートのやつです。次はプーさんのニジレランドのチョコレートです。このピンクのいちごのチョコレートです。あと風船です。あとこのグミです。あとこのチョコレートです。あとこのピンクのチョコレートです。あとこの緑のスターもうありません。待ってみてね。バイバーイ。チャンネル登録もしてね。バイバーイ。上にあるかね。皆さんも風船でチョコレートを今なんだっけみんなチョコレートでもう冷やしたやつを風船につけたいと思います。作ってみます。作ってみよう。つけます。いい？つけて。いくよ。これでいい？ダメ？いい？もっといっぱい。順番になんで逆にするの？ゆいちゃん、これ逆だよ。はい、もうこれは失敗です。こうやったらダメですよ。見てください。失敗です。逆にしました。はい、逆です。なんで？ゆいちゃんのは失敗。これは合ってる？もういい？できました。なんかこのちっちゃいやつがなんか失敗しちゃったんですよ。あと黄色のやつも失敗しちゃったんです。じゃあ作って、あとこれを冷やして、これを待ってて、これを舐めたいと思います。じゃあ待ちましょう。はい、パパお願いしますね。おいしい？はい。違うとこからするよ。美味しいですか？美味しいです。はい。でかすぎ。いい？いいよ。できました。早速食べてみます。もう食べるんですか？はい。ゆいちゃん、そのままじゃないよ。これと一緒に取って食べるんだよ。はい、どうぞ。一緒に下もついちゃった。まあいいや。いいよ。どうですか？これは。これも取って。じゃあこれからいただきましょう。じゃあこれからまずいただきますね。まずこれからいただきます。これから楽しみでした。食べてみます。食べてよ。食べてる。お姉ちゃん、これ？そうだよ。
と見てね、バイバイ。早く見てね。たみたみ、だからよ。